リーバードに行きます。これを使って今日ラウンドしたいと思います。あ、乗った、出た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 、一番アイアン113番手選びやすいかも。皆さんおはようございます、大笠心です。今は3時36分です。こんなに朝早くから起きてるということは、アーリーバードに行きます。イエイ。今までたくさんアーリーバードに行ってきたんですが、今日はなんと4時52分スタートとなってます。今までで一番早い気がする、スタート的には。多分今日はどこのコースに行くかと言いますと、太平洋クラブ成田コース。久々ですね。成田はなんと夏限定なのかな、夏限定ですね。多分アイリーバードをやっています。まあこんなね、ムシムシと30度を超える猛暑の中はアイリーバードが一番いいでしょう。まあ早く帰れますしね、渋滞も避けて暑さも軽減されるので、すごくアリバードおすすめです。今日は新しい機械を投入してラウンドしたいと思ってます。これ見ましたね皆さん、前回の動画で。多分これを使って今日はラウンドしたいと思います。果たしてこの距離通りに正確なショットが打てるのか、ご期待ください。では一旦切ります。おはようございます、着きました。4時45分です。36分だった。これ今から取得しますね。現在地ラウンド開始、現在地確認中。太平洋クラブ成田コース。お、出た。1番。さあ、ラウンド開始です。よし。今日は、新しいドライバー、エピックの 12.5 度、あ、じゃあ12度を投入します。お願いします。クラブ選択をします。こうドライバーに合わせて OK。 ピンまで134ヤードです。エッジが113で奥まで152。8番かな。8番アイアン。オッケー。バリアスのくよ。スライスした。あ、入った。ナイスバーディー。はい。ストロークを入力します。3だったので。間違えた。間違えた。戻れました。ストロークは3だったので、3。ナイスバーディー！ OK！ パット数は1です。OK！ 次のホールは、こんな感じですね。ロングホールになります。ここは左がダメなので、残り290ヤード。ここはね、いろいろあるんですよ、右左に。5番ウッドで、軽くドロー気味だね。
ょっとまずいかな。ピンに近づくとどんどん減ってきます。残り91ヤード、エッジ74、ピンまで91ヤードです。50度で。ちょっと作っちゃった今。だいぶ作ったな。おお、めっちゃ遅い。太平洋成田でカブトムシを発見しました。オスとメス、あ、オスとオス？オスとメスが蜜を吸っています。ビヨーン。え、すごい近く見える。新しいクラブを購入します。7番ユーティリティ、6番アイアンを抜きました。残り、あ、結構あったな、188。まずい、これ届かないぞ。あー、入っちゃったか。バンカーに入っちゃいました。当たっちゃった。最後までご視聴いただきありがとうございました。他の動画が気になる方は左の動画をタップ、チャンネル登録は右の登録ボタンをタップしてください。コメントと高評価もよろしくお願いします。